こんにちは。服とスノーボードの店、レイブ前橋の大輝です。お久しぶりです。今日はですね、こちら、レイブオリジナルブランド、縁も竹縄のリネンカヤーリシャツについてちょっと話したりしてみたいと思います。今回ね、このレイブのオリジナルブランドとして、まあ、先にね動画であのパンツを作ろうみたいな話をしてたんですけど、そっちももちろん進んでいるんですが、そっちよりも早くパッとできてきたのがこのシャツ。まあ園芸とかできるような、屋外作業とかできるようにと思って、ちょっとねこういろいろ考えてみたんで、それを話してみたいなと思います。まず着想のところで言うと、外で作業する時って日光がすごかったりとか、あと一番嫌なのは蚊なんですよね。蚊を避けたくて今回作ったんですけど、 T シャツで作業してると無防備すぎるから、ちょっとこう何か最初思ってたのはもうメッシュで全身包んじゃおうかなとか思ってたんだけど、それだとまず見た目が悪いのと作業ができないので、あ、絶対ダメだっていうのでじゃあどうしたらいいかなっていうところで、この夏でも涼しい素材でかっこよく見えて蚊の攻撃からも避けられるっていうところで、この理念に行き着いたわけなんですけど、作業の時に着られるように脱ぎ着をねめっちゃしやすくしたんですよ。身幅とか着丈かなりゆとり持たしてるから、よいしょ、もう帽子をかぶったまんまでもいけるぐらいな感じのサイズ感で、そしたらねこれワンサイズでいけるじゃんっていうことで、まあ、男女問わずワンサイズでいけるようなサイズ感になりました。じゃあこうやって、よし外行くかみたいな時にシャキンって切られる、すごくない？帽子かぶったままでこうやって切られるんですよ。でこうやって OK。僕は172センチ、52キロの痩せ型で着てるんですけど、こんな感じでね、ゆるって感じでしょ。であとは、まあ、商品ページの方にうちの福さんとキイチが着てる写真載ってますので、福さんとか178とかあるんだけど、まあ、全然 OK なサイズ感。あとはねちょっと小柄な女性に着てもらったサイズ感の写真とかもあればいいんですけど、まあ、それはおいおい用意できればいいかなと思ってます。でこれなんですよ。ここがケンボロって呼ばれるような部分なんですけど、ここを二重にしたんですよ。ペラっていうパーツがついてて、でここにこうやって、まあ、単純にこうヘアゴムみたいなやつを、ね、輪っかにしたやつをここにはめて、でこういう状態にしとくと、でこれをぐるっとやってこう手首に巻いてもらって、で一回折り返しとくんですよね。これをするとシュッと袖をやっぱまくりたい時にね、シュッとできちゃうっていうギミックを今回思いつきまして、なんか結構レディースのこのシャツの着こなしとかでここにそのヘアゴムを入れ込むみたいなあるんですけど、このヘアゴム入れ込むだけだと洗濯した時とかにいちいちヘアゴム取んなきゃいけなかったりとかしちゃうから、でここでこう止めておければこの状態でね洗えるし、あとゴムだから伸びてきちゃうと思うんですよ。伸びてきた時も変えられるし、使わない人はここ通さなきゃいいし、そういう感じでねいろいろアレンジができちゃうなっていうので、ここにループをつけてみました。やっぱね園芸作業とか屋外作業とかになると手洗ったりとかね、なんかいろいろこう袖をまくりたい時があるじゃないですか。その時にこのシャツはシュッ、すごくない？シュッ、でこのままこう手洗ったりとかねっていうことができちゃう仕掛けを搭載してます。
とは後ろだけちょっと長くしました。こうしゃがんだ時にお尻見えちゃう人いないですか？こうしゃがんでなんかこう土いじりとかなんか作業してる時にこの背中がキュッて上がっちゃうから、こっからね背中が見えたりパンツが見えたりしがちじゃないですか。めっちゃあれちょっとこう、あ残念だなって思う部分でもあるんで、しかも本人分かんないんですよね、あれね。こう周りにいる人からは見えるけど本人は気づかないみたいな、そういうちょっと残念なところを防止しちゃう、そういうためにちょっと後ろ着丈長くしてます。だからね、これしゃがんでもお尻が、お尻とか背中が見えない、ここもポイントだな。で今回タグがね、もうタグ作ったんですよ。これ縁も竹縄っていうタグをここにつけました。でその背中の部分はつけてないです。一般的にはこのここら辺にタグがつくと思うんですけど、まあ、痒くなっちゃったりするじゃないですか。だからここは今回何もついてないです。この裾にワンポイントだけロゴ入ってます。生地はリネン 100% の生地なんですけど、ウォッシュ加工してもらってるんですよ。だからこの表面がシワシワってなってるでしょ、もうシワシワが正解なんです。だからね、この洗濯したとしてもアイロンがけしなくていいんです。最高で、しかも洗っていくごとにこのふわっと感がね、リネンとか増してくるので、より魅力的なシャツに育ってくれるっていう生地、いいでしょ。色はね、3色、まあ、土の汚れとかが目立たないように渋い色にしてみたんですけど、ダークブラウン、ブラウンで、ナチュラル。ナチュラルはもうリネンのそのまんまの色っぽいです。まあ、そんな感じの3色展開で、まあ、そんな感じです。まとめると、まあ、この屋外で作業する時にもサクッと着られて紫外線避けたり蚊の攻撃から防御してくれたり、あとなんだろうな、屋内でも冷房が効きすぎてる時とか、これ1枚羽織っといてもらうとその寒いってなんないからね、冷房対策にも使えると。普通に着こなしでもね、今だいぶ太パン履いてますけど、結構こうシュッてしたクライミングパンツみたいな細いパンツでも、上ゆったりで下細い、いわゆる Y シルエットみたいなね、になるのかな。結構女性から男性までこのサイズでふわっと着られる、そういうやつで、袖先はゴムが仕込んであるんで、こうやってシュッとまくれて、なんか物取ったり座って作業する時も背中が出ない、そういう万能なシャツに仕上がりました。ぜひ概要欄の URL からチェックしてポチッと見てみてください。そんな感じで、何かご不明な点やご質問などございましたら、お気軽にコメントやメールにてご連絡ください。このシャツいいなって思った方はグッドボタンと、まだチャンネル登録しない方はチャンネル登録もしてください。そんな感じです。また。